こんにちは。劇団スカッシュの大塚達也です。ですね、僕今さっきその瀬戸さんの動画を見ましてですね、その劇団スカッシュが好きすぎてっていう、ちょっともう謎の動画でゼロッシュっていうのがスカッシュに見えちゃって買ってきたっていう、ちょっと謎の動画を僕見て、それでね、あ、これまずいと。僕今ずっとそのビッグダディ見てたんですけど、あ、ダメだ、ビッグダディ見てる場合じゃないと。今すぐゼロッシュ買いに行かなきゃっていうのでですね、まあ、速攻ゼロッシュを買いに行ってですね、で、まあ、コンビニを2軒、まあ、はしごしまして、でもまあ本当は何軒でも行ってやろうと思ってたんですけど、まあ、2軒目であったんで、むしろ逆になんかもうちょっと探したかったぜみたいな感じでね、まあ、コンビニでゼロッシュを見つけてですね、でジャンプもあったんでね、ファミリーマートに。なんでそのジャンプくださいよと言ったんですよ。したらまだダメなんですと、規則で許されてないんですって言われちゃったんでね、なんで置いてあんのに売ってくれないんだと思いながらね、まあ、ゼロッシュ買ってきたんですけど、瀬戸さんやっぱちょっともう病気になってますね、完全に。あれは瀬戸さんの最近の瀬戸さんの目見てます？あのなんかいつも眠そうな目してるんですよ。でたまにこうあのネクタイを締める動画の時とか、このメガネをテンってやる動画とか、あれとかはね、あの目がキリッとしてるんですけど、多分あの人ね、寝る時間もぐちゃぐちゃなんじゃないですかね、多分。だってもう、もしかしたら多分寝る時間ぐちゃぐちゃなんですよ。だから瀬戸さんも、もしよかったらね、毎日僕と遊び、どっか遊びに行ってね。で、まあ朝からね、遊びに行って。で、それでその、規則正しい生活に戻してくれてもいいですよ。それでね、そのゼロッシュ、瀬戸さんがゼロッシュ食ってうまいって言ってたんでね、ゼロッシュ食べてみましょうか。あ、美味しい。あ、俺グミ食わないんですよ、本当に。何年ぶり、大地がよく買うんですよね、グミを。大地とゆうやがもらうんですけど、自分で買ったのはどんぐらいぶりだろう。でですね、ちょっとその瀬戸さんの動画見て、ゲームスカイさんが好きすぎて、もうタイトルもやばいっす。もう瀬戸さんっていうのはね、もうかなりあのチャンネル登録者数もある方なんでね。まあでもまあ、そのあんま下手なことしない方がいいですって、本当に。だって視聴者が劇団スカッシュ嫌いだったら、瀬戸さん何言ってるんだってことになっちゃうんでね。いやまあ僕は嬉しいですよ。すごい嬉しくて、だって僕もうこれが焦ってこれ買いに行っちゃいましたからね、走って。まあ、走ってはちょっと言い過ぎたかな。ほぼ走って。今日はね、あの、前川さんのね、本当は日なんですよ、今日。前川さんがアップする日なんですけど、僕この瀬戸さんの動画見て、やばいやばいと。前川さん今風疹でね、ぶっ倒れてんだよ。風疹ってね。やばいやばいと。ちょっと前川さん、今日は俺にあげさせてくれと。明日あげるのはだるいから。前川さん明日あげてくれ。つって。で、まあその返信は返ってきてないんですけど、僕は今日このゼロッシュのね、まあ、ゼロッシュの大塚として、まあ、今日はアップさせてもらって。で、あの、今日はだからこれです、瀬戸さん。まあ、これ見たらもう寝ても大丈夫です。僕が飲んでるのは結構このカフェオレ飲んでるんですよ。だからこれですね。まあ、じゃあそれじゃあ、瀬戸さんどうもありがとう。瀬戸さんに送る愛の歌でした。